闇の正義の名のもとに。俺たちの力を見せてやれ。六王楽しく行こうぜ。行く。鬼切り。おかしら。相手をしてやる。いや、覚悟しろ。確実に消しとかにはいけんの。この戦争を終わらせる。いや、なんじゃ今のは納得いかん。この戦争を終わらせに来たんです。見せろ。血が騒ぐな。邪魔しろ。この戦争を終わらせに来た。わしが逃がさん言うたら、もう生きることは諦めるかいバカタレが。